皆さんこんにちは。フライハイワークスの社長のコウです。まず最初にピコンティアの映像をご覧いただきましたが、いかがでしたでしょうか。長らくお待たせしておりますピコンティアですが、皆様にお届けできる算段がつきました。以前もお伝えしている通り、まずは Steam の早期アクセスにてお届けする予定です。Steam の早期アクセスという形でアップデートを重ねつつ、いろいろ改善しつつ、皆さんからのフィードバックもいただきつつ、ブラッシュアップしていきたいと思っております。今回この早期アクセスという形を取る理由や今後のアップデートのイメージなどに関しまして、メッセージとしてまとめたものを今お見せした動画の概要欄に貼りますので、ぜひそちらからご覧くださいませ。早期アクセス自体は2020年内に開始する予定です。またこれに先立ち、この放送後もうすぐ公開という形で Steam ページを用意いたしますので、ぜひウィッシュリストに入れてくださいね。というわけで、箱庭系スローライフ RPG ピコンティア、2020年年内 Steam にて早期アクセススタート。日本語、英語、簡体中文対応予定です。ちなみにですが、11月7日に放送予定のインディーライブエキスポ2でもピコンティアに関する続報をお届けする予定ですので、ぜひそちらもご覧くださいね。続きましてですが、まずウォーミングアップも兼ねて配信中のタイトルを2つサクッと紹介させてください。最大6人でカオス対戦、ブーメランヒューは好評配信中です。活かしたトリックを決めまくれ、エクストリームバイクアクション、アーバントライアルトリッキーは好評配信中。また、近日2つのダウンロードコンテンツを配信予定です。続きまして、アップデートに関するお知らせです。
カラフルな歌声を世界に届けるリズムゲーム VOIZE の楽曲アップデートパッチをこの放送後すぐに配信する予定です。今回配信のバージョン 1.10 では楽曲を9曲追加し、収録楽曲は240曲に。まだ Nintendo Switch 版の VOIZE を遊んだことないという方は体験版も配信しておりますので、ぜひお試しくださいませ。ファンタジーリズムゲームディーモの楽曲追加アップデートパッチを11月2日に配信予定です。レイアークさんがスマホでも配信中のディーモは2020年の11月で7周年になります。そのアニバーサリーイベントの一環として、今回は多数の楽曲を追加する楽曲追加アップデートパッチを配信いたします。今回配信のバージョン 1.7 では21曲を追加し、収録楽曲は305曲に。とうとう300曲を超えてしまいました。まだ Nintendo Switch 版の DEMO を遊んだことないという方は体験版も配信しておりますので、ぜひお試しくださいませ。続きまして、今後配信予定のタイトルのお知らせです。小さな農村から始まる目覚めし少女の大冒険フェノトピアは11月下旬配信の予定で用意中です。フェノトピアは個人的にかなり面白いです。11月7日に開催予定のインディーライブエキスポ2でも新情報をお届けする予定ですので、ぜひそちらの方もご覧になっていただければと思います。
アイテム探しゲームヒドゥンスルータイムは11月12日配信予定。各ステージから指定のものを探し出すストーリーモードのほか、マップエディターモードではオリジナルのステージを制作してインターネットにアップしたり、他のプレイヤーが作成したステージをダウンロードしてプレイすることが可能です。また配信と同時に2つのダウンロードコンテンツ、バイキングストーリーと日本の伝説も配信開始予定です。こちらはまた配信時に続報をお伝えいたします。ハッピーミール、ミステリー案内シリーズ第2弾、秋田男鹿ミステリー案内凍える銀霊花は2020年12月24日配信予定。今回の舞台は秋田の男鹿。キャラクターデザインは前作と同じく荒井清和さんです。レトロスタイルにこだわるサスペンス&コマンドアドベンチャーシリーズの最新作を乞うご期待ください。日本のインディーゲームメーカーリビルドゲームズさん開発のスーパーメッドボーイは、主人公メッドボーイを操作して敵を倒していくカジュアル系アーケードアクションです。 Google プレイインディーゲームフェス2020にてトップ3に選出されました。 Nintendo Switch 版では最大4人の協力プレイと対戦バトルに対応予定。メッドボーイ、メッドガール、メッドボンバー、メッド忍者、メッドナイト、メッドバイキング、メッドスナイパーなどの個性豊かなキャラを操作してみんなで一緒にプレイしていただけます。配信は2021年の1月を予定しております。
クラシカルなビジュアルとサウンドが織りなすアクションあり謎解きありの本格 2D アクションアドベンチャー、アルアの遺産は2020年12月配信予定です。続きましてパッケージソフトの情報をお届けします。こちらをご覧ください。ロシアの開発者イェオさんが送る日本の不良リーダーを主人公にしたストーリー、ザ・フレンド・オフ・リンゴ・イシカワ、そして同じ作者さんが描いたフランスの殺し屋を主人公にしたストーリー、アレスト・オフ・アストン・ブッダの2本を1つにしたパッケージソフト、ザ・フレンド・オフ・リンゴ・イシカワ&アレスト・オフ・アストン・ブッダ、2021年1月28日発売予定、現在予約受付中です。慈悲か破壊か、それぞれの選択の積み重ねが君の未来を左右する。ローグライク要素を取り入れたデッキ構築&ハイスピード弾幕アクションゲーム、ワンステップフロムエデンは2021年2月25日発売予定。現在予約受付中です。続きまして、その他の告知をさせていただきます。フライハイワークスの専門ストア、フライハイストアをオープンいたしました。フライハイストアではフライハイワークスに関するちょっと特別なものを販売しております。いくつかサクッとご紹介させてください。例えばですが、北米から直接輸入したアミーボ付きの任天堂スイッチ版ショベルナイト、オリジナルのアクリルキーホルダーセットが付いているスレイザースパイア特典版、300ピースのオリジナルパズルが付いているフォレジャー特典版などが販売されております。また先ほどご紹介させていただいたピコンティアやカミコのキーホルダーやフライハイワークスロゴのアクリルキーホルダーも販売しております。今回は特別にフライハイエクスプレスに合わせて1週間限定のセールを行いますので、ぜひフライハイストアでいろいろ見てみてくださいね。続きまして、YouTube などで2020年11月7日にインディーライブエキスポ2が放送される予定なのですが、中国語放送のゲストとして出演する予定です。
今回はピコンティアやフェノトピアに関する情報もお届けする予定ですので、もしお時間ありましたらぜひぜひインディーライブエキスポ2も見てみてくださいね。そして今ご覧になっている YouTube のフライハイワークス公式チャンネル、弊社タイトルのトレーラーなどの動画を随時アップしておりますので、ぜひチャンネル登録してくださいね。そしてフライハイワークスの情報がいち早く届く公式 Twitter アカウントはこちら。もしよろしければぜひぜひフォローしてください。本日のフライハイエクスプレスは以上です。引き続きフライハイワークスを何卒よろしくお願いいたします。